そのためだったら降りる準備するよ。いい。あ、リンゴ。東京、じゃあネクストップ長野。本日も国立新幹線ご利用くださいましてありがとうございます。この電車は輝き号東京行きです。列車の到着時刻や運行状況は JR お出かけ列または JR 西日本がウエスターからご確認いただきます。電車指定席で自由席はございません。次は長野に停まります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。ほら、富山キロです。携帯電話をご使用の際に周りのお客様のご迷惑をおかけします。もう車内放送チャイム鳴ったら降りる準備じゃん。綺麗ですね。満席あって。満席あって。座れてよかったね。先取って、私が先取って、1ヶ月前以上前から、1ヶ月前から取ったよ。車内販売ないって。すぐ着くから、大丈夫でしょ。もう車内販売ないけど、すぐ着くから大丈夫ですよ。いいよ。あれ富山地鉄。何分に着くって書いてある。11時57分。